ちょっとお腹すいた。あとこれタンパク質が取れる鶏と野菜の和風スープ。今日はちょっとこれだっけ。え、そう、効果出てる。本当、これ加工してないの。見て、歪まないでしょ。本当は小顔加工つけようかなと思ったんだけど、どう、ちょっと痩せたかな。加工つけてないんです。歪んでないでしょ、ここ。そう、なるべくね、夜ご飯もあんまりご飯とかは食べないようにしてる。サラダ系食べるとしても、あと大好きなパスタとうどんとかパンとか、もう小麦が世界で一番好きなんですね。それはちょっと思ったんですけど、世界で5番以内には小麦が好きなんですね。だから小麦、もうパスタとかね、今まで夜中に食べちゃってたのね。全然、待って、箸が鳴った。夜中に食べてたし、なんか余裕で1日3食パスタとかあったんだけど、なんかやめたら、やめてみた、やめてる、悲しい。タンパク質めっちゃ取ってるかな。まあでも言うて、ちゃんとここまでがっしりやったのは、まあ、今まではなんか、まあご褒美にちょっと、まあなんだろう、まあ、そこまで爆食とかしてないけど、たまにパン1個くらいいかとか。え、そう、お酒も1ヶ月間くらいビールはやめてて、なんかハイボールだけにしてたんですよ。1ヶ月普通にまあまあダイエットしてたのね。なんだけど全然減らなくて、え、そうな、ちょっとなんか結構割と我慢したくらいのダイエットなんだけど、そう、1ヶ月やってもなんかあんま効果出なくて、あ、これちゃんとやんなきゃダメなんだなって思って、今は禁酒してるし、なんかパスタとか小麦も一切取ってないし、なんか結構めっちゃ頑張ってる今の期間は。なんか小麦は肌とかがよく、なんか合う合わないあるけど、人になんか肌とか良くなるし、なんかゆけりんさんとご飯行った時も、卒業コンサート前でゆけりんさん小麦取らないようにしてるって言ってて、絶対マホピョンは一緒だと思うって言われた、太る原因が。だから小麦やめてみたらめっちゃ変わると思うよって、まあその時も言ってくださってたから今やってます。でもさ、完売3つ出てたのになんか減った、最後。まあ誰か忘れた人いるね、絶対。惜しいとこまで行ったのに、それが一番悔しいよね。だってあと少しで、だって1回完売ついててさ、あと少しだったのにさ、完売がつくかつかないかって、本当に何なんだろうね。なんかだったらいっそのことなんか完売とかなんか言わないでほしい。完売でも完売じゃなくてもさ、秘密にしといてよ。なんかそんな大差ないんだから、そのちょっとの誤差じゃん。だって完売ついてなくても、完売ついてる時人とかさ、他の人より長い時もあるしさ、全然。いや、その誤差が本当にね嫌いなの。だってそれで完売つかないだけでさ、めちゃさ、あー完売こんなにしてないのにっていう印象になるじゃん。困ったね。まあいいんだけどね、何でも。ただやだねって話でも嬉しい。みんながなんかたくさんそうやってなんかおすすめした部とか、完売少しでも出たらいいなっていう気持ちで、なんか一緒に完売してくれるのめっちゃ嬉しい。うん、ありがとうね。